日向ぼっこしてます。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 今日はとても天気がいいです。片方の牙だけ出ちゃいます。片方の牙だけ出ちゃいます。今日はとても天気がいいです。日向ぼっこ日和です。お腹も撫でてほしいです。足を揃えました。フローリングで寝ています。くちゃくちゃ言ってます。